リバウンドは山形。さあセカンドチャンス、ボール回してベルがスリーを狙った。まず山形最初の得点は鮮やかにベルのスリーが決まっています。村上俊斗と村上信也のマッチアップ、斉藤が狙った。リバウンドはハレルソン、高橋雄志、橋本がスリーを狙っていった。なります、そうなりますね。あの先手を取れたことは大きいですね、はい。ジャンパー、安定感あるシュートを見せました。スピードがある、そうですよね、今のようなプレーが持ち味になりますよね、はい、スピード技術のある選手です。ここはベル、難しい状況から決めました。菅野翔太、今日2本のスリーポイントを決めている。さあ素早い動きから今度はドライブ、ベストウェルス選手の高さでしょうかね、はい、カーターに入れてエチェニケルのマッチアップ、カウントですね。村上、外の山田優也、2本目なるか、2本目来た、いいですね。山田からウィルシュに、ここもいいパスが通ってエンドワン。山田からいいパスが通りましたね。やはりスリーポイントシュートも安定感があります、このジョシュ・ハレルソン。ハレルソンは10ポイント目、ウィルシュがフォローしました。斉藤類、山田ディープスリー決まった。今日3本目のスリーポイントシュート、山田優也。この辺りで得点は欲しいところですね。なんとか得点を取りたいところですね。長谷川に斉藤がついていく、いいですね。ただかわしてしっかりと決めました。ウィルシュが取れるか、いやルーズボールは福島、長谷川、はい、このリズムになると早いですよね福島は。とここで土屋がバランスを崩しました。土屋ルーキーながらこういったプレー、ウィルシュのスクリーン、ウィルシュはゴール下、ウィルシュが取ってセカンドチャンス、山形自ら行った、決まった、大事な1点をもぎ取った。さあ残り15秒、スプライル早めに得点が欲しい、まずは2点。さあ間もなく試合が終わります。最後の攻撃となるか福島、高橋のシュートが落ちました。試合終了です。